き火してコーヒーでも飲みますかな。それ向こう向けて、これや、下向けて、うまいかな。焚き火の色がこれ燃えんかな。燃えんかな。燃えんよ。なんか餃子も残っとったけど腹いっぱいで。はい、よか色やな。ちょっとかな。今日はあれやったかな。バケツの焚き火台で風んということでよかね、これ。大体風んこれ炭はあれ捨てやろね。焚き火するやつなかったのかな。知らん。なんて知らん。はい、どうぞ。はい、熱かですよ。はい。という感じね。絶対これコーヒーいただきますか。熱いよ。おお。甘かったがいいっちょ。美味しい。焚き火といかんが一番落ち着くな。これもう一応また買いなさいね。うん？これで？れ。あれがちょうだい。何の？すみばさん。これちゃうか。これやけんほら立てられん目がようと。うん？立てられんけんと思って。お茶沸かすとね。これが良かったやつね。いいね。あ、そうか。ランプは向こうにあった。
この焚き火の炎のとこピカピカピカ。あ、これのや。あんたの足にあ、ちょっとちや。焚き火の炎のパッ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 ってなってる。うん。しかしここは真っ暗やね。うん。やだよな。ここが水筒のマンタ。まあそういうとこが吸い取ってるどこで赤かけんな。あそこ一晩中電気ついとっけんね。けど、ライトについてるしね。こんなもんやな、流す感じで。またね、風のやんだけん。なんともよかね、刻んで。溶けるね。落ちちゃうよ。うん。どこでやろね。カエルになこったことあったけど、みんなやんだ。やんだね。明日曇りなんか雨になったらいたかったよね。奥の方はなかなか照らさんね。奥の方はなかなかきなら。おっとんだけ動物は連れてきてらっしゃる犬とか。あれがしてて奥がいたされたね。こっち奥の方にね。迷惑が来るけんね。こういうのが。冷えるね。そうなるけんね。桜が咲いて、花冷えて、やっぱ冷える。でも焚き火はあるけん、おらるけど。これもう一回使われるか。使われちゃったね、また。これ使われるよ。帰りにあそこ、洗うとこあるよね、古民家とか洗うとこに。あそこで洗うとこある。
さあ、焚き火も終わりですね、そろそろ。ラスト。車の中で、全体食べて。全菜食うか。全菜食って。年前についても甘いもん食って。車の中で寝ましょうかね。よし、終わりです。カニカがいる。夜食タイムと行きます。ああ、やっぱ春といえども外は寒い。車の中でぜんざいでも食います。はい、ぜんざいはここで。食べよう。フォークとナイフ。フォークとナイフでぜんざい食うと違う。スプーンとフォークが出てきました。白玉ぜんざい。これうまいでしょ。これは、はい、夜食です。夜食になら白玉ぜんざいでも食べて寝ましょうかね。はあ。